皆さんこんにちは、レイジーネイルです。本日はこちらの秋ネイルを作ってみたいと思います。今回は以前購入したネットで購入したミラーパウダーも使って作ってみたいと思います。それではどうぞ。はい、それではまず人差し指と小指のデザインを作っていきたいと思います。使用するカラーはアゲハジェルの101番を使っていきます。はい、ではこういった平筆を使ってカラーを塗っていきます。はい、ライトに入れます。はい、では2度塗りしていきます。はい、ライトに入れます。はい、では次にラメとメルティのジェルをこちら混ぜたものをのせていきます。はい、ではこちらを中央付近にのせていきます。こちら一度ライトに入れます。次に使うのがこちらのストーンの石を乗せていきたいと思います。私は使いやすいようにこういったケースの中に入れて使ってます。ではこの爪の大きさに合う石の大きさを選んで乗せていきたいと思います。はい、では乗せていきたいと思います。ではまずメルティのクリアジェルを乗せます。ではこの上にストーンをバランスよく乗せていきます。この周りにゴールドのスタッツも乗せていきます。はい、ではこんな感じでライトに入れます。ではこちらキャンジェルのノーワイプトップコートを塗っていきます。はい、ライトに入れます。こちらで人差し指のデザインの完成です。同じデザインの小指のデザインも作っていきたいと思います。はい、ではアゲハジェルの101番のジェルを塗っていきます。ライトに入れます。はい、では2度塗りしていきます。はい、ライトに入れます。はい、
では次に先ほど作ったこちらゴールドのラメをのせていきます。はい、ライトに入れます。はい、ではストーンをのせていきたいと思います。ではクリアジェルをのせます。こちらバランスを見ながらのせていきます。ではライトに入れます。はい、ではこちらをノンワイプトップコートで仕上げていきます。はい、ライトに入れます。こちらで小指のデザインの完成です。それでは次に親指と中指のデザインを作ってみたいと思います。はい、それでは使用するカラーはこちらです。アゲハジェルの103番とリッカジェルの1番とプリジェルの706番のラメを使って作っていきたいと思います。それではまずこちらアゲハジェルの103番を塗っていきます。はい、ライトに入れます。はい、では先ほど塗ったカラーの未硬化ジェルをエタノールで一旦拭き取ります。はい、では次に使うのがこちら白のカラーを使っていきます。使用する筆はこういった感じの筆を使っていきます。ではこちらに白を少しだけつけて曲線を描いていきます。カスの状態で大丈夫です。では3本ぐらい描いていきます。はい、ではこんな感じで一旦ライトに入れます。はい、では筆を一旦拭き取って次にラメをのせていきます。ラメはこの白の間に乗せていきます。はい、ではライトに入れます。はい、では次にこちらキャンジェルのノンワイプトップコートを塗っていきます。ライトに入れます。はい、
では次に使うのがこちら、医療用の紙テープを使っていきます。はい、ではこちらの紙テープを貼っていきます。空気が入らないようにしっかりと押さえながら貼っていきます。はい、ではこちらのこの部分にミラーパウダーをつけていきたいと思います。はい、ではこちらのミラーパウダーをのせていきたいと思います。こちら気になる方は概要欄に載せておくので、ぜひチェックしてみてください。ではこちらのチップでのせていきます。ではこちらのテープを剥がします。はい、綺麗な線を作ることができます。では次にこちら側にも貼っていきます。はい、ではミラーパウダーをつけていきます。はい、ではテープを剥がします。はい、綺麗なができます。ではこちらをノンワイプトップコートで仕上げていきます。はい、ライトに入れます。はい、こちらで親指のデザインの完成です。それでは中指のデザインも同じ感じに作っていきたいと思います。はい、それではアゲハジェルの103番を塗っていきます。ライトに入れます。はい、では未硬化ジェルを拭き取ります。はい、では白のジェルで曲線を描いていきます。はい、こんな感じでライトに入れます。はい、では次に白と白の間にラメを入れていきます。はい、ライトに入れます。
次にこちらノンワイプジェルをのせます。はい、ライトに入れます。はい、では続いてこちら医療用のテープをカットして使っていきます。ではこちらをミラーパウダーをのせたい場所にこうのせていきます。空気が入らないように気をつけます。はい、ではミラーパウダーをのせていきます。はい、ではテープを剥がします。綺麗な線ができました。では反対側にもつけたいと思います。このもちろん同じテープでも大丈夫です。はい、ではパウダーをのせていきたいと思います。はい、テープを剥がします。はい、綺麗な線ができました。ではこちらをノンワイプトップコートで仕上げていきたいと思います。はい、ライトに入れます。はい、こちらで中指のデザインの完成です。とっても可愛いデザインです。それでは次に薬指のデザインを作っていきたいと思います。はい、それではベースに使用するカラーはこちらのアゲハジェルの101番を塗っていきたいと思います。ライトに入れます。はい、では2度塗りしていきます。はい、ライトに入れます。はい、それでは次にパーツを乗せていきたいと思います。ちょっと大きくて重いパーツなのでハードジェルを薄くのせてパーツを留めていきたいと思います。とっても可愛いパーツです。こちらはクリアのストーンです。はい、ではこちらをライトに入れます。はい、ではキャンジェルのノンワイプトップコートで仕上げていきます。
ライトに入れます。はい、こちらで薬指のデザインの完成です。パーツが大きいのでもう一つつけるだけでインパクトのあるデザインに仕上げることができます。はい、こちらで5本完成です。とっても秋らしいデザインに仕上がったと思います。少しでも皆さんの参考になると嬉しいです。本日も最後までご視聴ありがとうございました。